おはようございます。画家の小木曽です。今日はですね、敬老の日ということで、こちらですね、私のおばあちゃん、今年の4月に、92歳で亡くなりまして、そのばあちゃんを描いた動画となっております。デッサンですね、1時間程度で描いております。書きながら喋っているものと別で後で、音声を入れたものを両方合わせてみるという今までやったことないことにやってみております。どんな感じに仕上がるかぜひ、楽しんでみてみてください。どうぞ。それでは、やってみましょう。今日は今年亡くなりましたおばあちゃん、私のばあちゃんですね、大好きだったばあちゃんを描いてみようと思います。鉛筆で描いてみようと思います。使用する鉛筆は硬い方から 3H、2H、H、B、2B、4B くらいかな。擦筆、消しゴム、練り消しですね。まず 4B ぐらいで、軽めに、当たりをつけていきましょう。それでは別で解説もしていこうと思います。当たりをつけていっていますけども、当たりというのはこの辺りかなというのをまず軽めに、鉛筆も軽めに持ちながらですね、つけていくことを言います。目の位置この辺りかなとか、光影の稜線この辺りかなという消しゴムで消しやすい状態を作っておいてください。軽く鉛筆、本当に軽く下の方を持って軽く描いていく感じですよ。で、正中線なんかも入れてくださいね。それでだいたい顔の傾きであるとか、すごい似せようと思ってませんし、軽く1時間程度ばあちゃんの印象を思い出しながらというか、写真はこれは私の母が撮っていたやつがあったので、それを元に描いていっております。軽めに軽めにですね。92歳、本当大往生だったと思います。すごくこうですね、私の兄とばあちゃんの写真があったので載せておきましたが、私の子供の頃そっくりですね。旅館をしていたんですね。余分なのは消しゴムで消していきます。恥ずかしかーって言うてきそうな気がしますね。このステッドラーの非常に濃い鉛筆ですね。ものすごい濃いですね。右上の赤いポッチなんやろうと思った方いるかもしれませんが、絵を描きながら喋っているところの部分に赤いポッチをつけていて、それ以外のところを喋っていこうという作戦でいっています。施設に入っていっても最後の方は少しですね、あれでしたけども、最後には使いますね。消えないねたのが1年半前、やっぱコロナになる前でしたね。このように鉛筆で少し描いていっております。鉛筆の腹ですね。このステッドラーの黒い色、すごい黒いですね。なんかこうドローイングとかクロッキーとかにも適しているんちゃうかなという感じがいたします。ばあちゃんは私が絵描きになることは初めやっぱり反対してましたね。昔の人って大体やっぱりこう堅実なところに行ってほしいというような感じがしました。あんまり趣味もなかったんですね。私は結構いろいろ喋ったりしたんですけどね、稜線を描いていってますね。稜線っていうのは光と影の境目というかですね、そこのところを少しざらつかせて目立たしてあげてください。そうすると手前に出てきているような感じに描きます。あまり汚さずに進めていきましょうね。ワンチンを使っておきましょう。画面を汚さない、よく本当にこう小指立てて描いたりするんですけど、一番初心者が陥りやすいのはデッサンはそこですよ。もう手の腹というかですね、そのところをこすってずっと描いていって、最後になったら消せばいいやって感じで描くんですけど、結局油分油分がついてしまいますので、すごくこう汚くなってしまうんですよね。だからそこのとこ慎重にできるかっていうのは結構鉛筆デッサン見ていると力の差になってきて、も初めの頃に、もう別にこすっても気にせず描いていくという人はやっぱり最後の最後までこすりながら描いていくことがもう癖づいてしまっている人って結構見かけます。であんまり気にしなくなっていって、雑と大胆が違うとよく言っているんですけども、やっぱり雑な仕事になっていきがちですね。そういう方っていうのは見ているとですね、長いこと先生業をやっているとパターンとしてなんとなくそういう方はそういう方やなっていう感じになってきました。一度やっぱりその辺がしっかりと自分の意をなんていうんですか、意思を持った点とか線とか面とかこのぐらいできてきたら少し一回こすりましょうね。
稜線を残しながら稜線光と影の間の稜線を残しつつですね、やれるようになるとダブル音声どうなってるかなでちょっとティッシュでこすっていってますね。土台作っていってますね。多少かぶってしまってもいいので、夜中に書いてるからあんま喋りながら書けないのと、やっぱ喋りながら書くの編集ってすごい大変なんですよ。別でこうやって後でつけた方が楽は楽なんですね。でこうやって土台も少しはみ出しても結構ですので、はみ出しながらでも書いていって、いろんな方向にこすっていくというかですね。マンチャというスペインでは方法らしいですよ。あんまこするなというふうに教わる方もいるかもしれませんが、私はどっちかというとこすったりしながら土台、を作っていきます。どうなってるかな。本質的な部分を自分の中でどこに目指すかによりけりなんですが、こすり、今の土台あんまり綺麗じゃないですもんね。でやっぱりこの土台は土台として硬いめの鉛筆を使ってます。今 6B、4B から B、 ちょっと余分な線は消しておきましょうね。やってあげてそして書き込みは書き込みでっていう風に、割ってあげると、初めの頃はこすりますけど、後半の方はあまりこすらないという風にしていってます。どうなっていくかはちょっとわからないですけどね。でやっぱり自分の汚れとか気になるようだったらズボンとでこういうところを使ってですね、買いました。石をですね、しっかりと的確に、この羽ぼうきを使い出したのもやっぱりですね、手の油分というのがついてしまうからですね。ちょっと濃いところを濃くしていきましょうかね。またちょっと影の部分ちょっとこすりましょう。その時もちょっと方向性をいろんな方向からこういうタッチに対してこうこするとかね、しっかり定着させた絵を描いてあげると、そのなんかですね、なんかたまたま汚れてしまったみたいなのがすごい気になるようになってきてしまいますよね。でディティールも少しずつ描いていきます。鉛筆デッサン、本当一番初歩的なというか、一番身近なですね、画材ですので、誰でもできますもんね、どこに行っても。で鉛筆もそんなに種類使ってませんし、今便利な時代ですからね、インターネットさんで買おうと思えば、芯はいつも尖らせておいてください、カッターの刃などでですね。画材、もう達筆まで画材ね、インターネットで揃うと思いませんでした、私は。と思ってですね、もう画材屋さんに行かない。でも描けるように、買えるようになってきたというすごい時代ですね。私が着任した、15年ぐらい前、細かい部分をこするときは達筆というのを使います。にはそれが画材を買うことが一番心配だったんですけどね、こうやって達筆もですね、売ってましたよ。こういう細い線とか細かいあれも大きい面も多少大きい面も塗れます、こすれますので、ティッシュではこすりきれない。そしてこれで書くということを僕してるんですね。こればあちゃんの若い頃、可愛らしいですね。はい、多分45年以上前かな。兄貴を抱っこしてるとこ見ると45年ぐらい前の写真でしょうね。おふくろ45、6、僕と同じ年ぐらいの時の写真ってことになるのかな。
佐賀県警の人が張り込みに来たという話があってですね、なんか張り込みのために旅館を使わせてくれということを言っていて、そのお土産でなんか丸ボーロというのをもらって、誠あれはまこちゃん美味しかったんよとかってそれ何回も聞かされたんですけどね、特に面白いなんかねオチはそんななかった気はするんですけど、まあいいかということでですね、いつもその話をよくしていました。佐賀といえばみたいな話をよくしていました。丸ボーロというですね、お菓子があるんですね。で髪の毛とかも描きながら少しずつですね、まあなんかいつも働いてるイメージありましたね。ばあちゃん家遊びに行ったら、じいちゃんはなんかこう番頭に座ってなんかぐうたらしてるような感じがあったというか、働いていたんでしょうけどね、いつもなんか行くと売り物のコーラくれたりして、じいちゃんはいつもなんかそんな感じで、番頭のところに座っていて、一緒に孫の私も座ったりしていましたけどね。昔ながらの旅館でしたけど、広かったんでですね、端の方まで見に行けなかったですね。なんか怖くてですね、もう端の方まで見に行ったことはないですね。なんか遊び場としては最高に広くて面白かったですね。という感じで鉛筆で少しずつディティールを描きながら複雑にしていっております。どんな感じになるかな、副音声は分かりませんがで色も調子もつけながら、だいたい左下がりの、例えばちょっと叩いて柔らかくしてみたりとか、そういうのを繰り返していきます。線が多くなっていってますけども、このように消しゴムとかでですね、叩いて消すというかですね、完全に消しきらないでしてあげたりすると線が複雑になっていきますよね。自然界のものっていうのは複雑にできてるんですね。だからすごくこう単調に、書くんじゃなくて、こうかなああかなという試行錯誤の跡がうっすら残るような感じで書いていくと複雑に見えてきますよ。で硬い鉛筆も使ってですね、レオナルドはどちらかちょっと右下がりの線というか左下がりの線、右下がりの線ですね、これはだから私は右利きです。レオナルドは左利きということでですね、そういうこうかっこつけたデッサンを皆さんされてみてくださいね。なんかね、写真を鉛筆で3H写したんだっていう、写真を写したんだっていうだけじゃなくて、やっぱり自分の印象とかをですね思い出しながらですね、で硬い鉛筆でこうへこましておきました。ニードルみたいなものとかでやったりもしてますけど、今回はそこら辺にあったものを使って消します。2回になってますね。すみません、編集のミスですね、ここね。で硬い 2H で硬い鉛筆 2H、3H あたりを使いながら微妙なトーンも作りながら、ざらついた質感の鉛筆とちょっとしっとりしたような鉛筆、こすったり達筆のようなあれとか、硬い鉛筆とかでしっとりしたような要は紙の目の中に入っていくような鉛筆の種類と、ざらついた、これはざらつかせてますね。鉛筆の腹とか使ったりすると画面の表面だけにくっついてきますよね、鉛筆というのが。で鉛筆今ちょっと立て出してます。立ててるとしっとりした紙の目の中に入っていきますので、というようなのを使い分けてるんですよ、これ。そうすると手前に来ているところというのはざらつかせてとか、両線のとこざらつかせてとか、側面の方はしっとりさせてみたいな。これはですね、油絵の具とかでも実は例えば同じような色、リンゴの動画を上げてるんですけども、その白いところ、地面の白いところ、同じ白でも手前の方は厚くしましょうとかっていうことを言ってるんですね。でそれと似たようなことです。同じぐらいの明度でもざらついていて、紙の、下の、ざらつきの面のところからちらちら見える白とを生かしながら、これ意味わかりますかね。物理的な話なんですけれども、立体的な感じに描く方法というのを使っているんですね、実はね。立体感を出すためにですね、髪の毛とかも描きながら密度を上げて完成に向かっていっています。でこすってもうちょっとこう重厚感出したいなとか、ちょっと軽すぎるなと思ったりしたら、少しこすってもう少し深みを出してとかですね、練り消してまた叩いて複雑にしてというような感じで、ちょっとずつですね、複雑になってきたのが、鉛筆の線というのがいろんな方向、いろんな塗り、いろんな色の種類によって、複雑になってリアリティが増してくる
フルというかですね、眼球は慎重に描いてください。目の光なんかも消しゴムでちょんちょんとか、口紅を後で描きますけどね、紅を引いておいたりしますけどもね、という感じでいろんな複雑な線とか色とか塗り方とかこすり方消し方みたいなのが複雑に、1時間程度ですけどもこうなってきて、リアリティが増してきているのが分かりますか。こういうのは高校生ぐらいの時私も学びましたね。光をちょっと入れましょうか。ちょっと優しい感じになりましたね。紅も引いておきましょうか。ちょっとばあちゃんに見えてきた。で察筆とかもう最終的にはいろんな種類ですね。とにかくこう似せるというかそのまま描くんじゃなくてばあちゃんを思い出しながらですね、描いていっているわけでございます。絵はその辺自由なので少し反射光とかですね、反射光描いてましてね、そのまま描いてないからとか言われました。リンゴがちょっとリンゴの油絵も言われましたね。もっと丸いっこいんじゃないですか。もっと笑ってるそんなんどうでもいいんですね本当にね。自分がこういうリンゴ描きたいと思ったらそれでいいんですね。写真写してるわけじゃないですからね。これもそうですね。写真を写すというよりはかっこいいばあちゃんの優しい印象とですね、ばあちゃんのなんていうか雰囲気というのを思い出しながら描いていったらもう少し目を優しくしようかなとかですね、それはもうそれぞれの持ってる印象とかあるわけじゃないですか。ということで敬老の日にですね、ぜひですね、老人を描くとしてサムネイルにはね祖母を描くとか、実は黒いこれマスキングテープありますけども、これはまたジャングルさんで買いました。10月10日昨年10月10日にうちの親父を描いた親父も若く62歳で亡くなっていますので、がんで亡くなりましたけども、親父の描いた動画とかもあるんですね昨年の。これもぜひですね、皆さんぜひね面白いと思うので視聴回数伸びてくれると親父も嬉しい喜ぶと思うんで、親父のアホな話をちょっとしてたり水彩で描いてるのもありますので、こちらに、概要欄も貼っておきますので、よかったら概要欄に URL 貼っておきますので見てもらえたらなと思います。僕これ昔本当にばあちゃんをデッサンで描いたのを本に載せたもう20年以上前ですけどね、ばあちゃんめっちゃ嫌がりましたね今も嫌がってんちゃうかなやめて誠やめてって怒ってはると思いますけど、いいじゃないですかね。素敵なばあちゃんやったんで皆さんに紹介したくて今回このように動画にさせていただきました。また微妙な調子はちょっと硬いのも使ってですね、3Hシワとかかかんでーって、天国で怒ってそうな気がしますけども、それもそれでいいんじゃないかなと思います。という感じで、副音声の解説は以上とさせていただきます。聞きづらかった点、ご了承いただければと思います。本当に最後ね、密度を上げていってますね。以上です。という感じで、ばあちゃんを描きました。
ご視聴ありがとうございました。ラフスケッチ的な、プラスもうちょっとデッサンに、いったような感じですけども、こういった感じで、描いてみるというのもいいんじゃないかなと思います。なんか油絵とかに、起こす前に、こういうようなことをやったりもしますので、皆様もぜひですね、チャレンジしてみて、ください。また次回楽しみに待っていてください。では。チャンネル登録よろしくね。SNS もやってます。よろしくね。